表現者でいいと思います。笑うに伝なので今年の牛と少な彦の御事を祀っていて、少な彦様は、まあ、薬の神様としてもね、まあ、有名ですけども、今年の主は恵比寿様とも言われてるんで、福徳の神様で笑う、福あれば笑うから笑いなんですかねどうなんでしょうね、はい、こちらもぜひ参拝してみてください。